ハーフはないんですね。はい、大丈夫です。入ってる状態。席するときどうですか。確かに切りますけど。どっちが赤ですか。伊藤がこっち青ですね。さあシュートボクシング2017アクト1オープニングマッチが始まりました。赤いグローブ、黒いスパッツが伊藤慶太、そして青いグローブが失礼しました、反対ですね、陳軍新小岩が赤いグローブ、そして、青いグローブが伊藤慶太になります。さて放送席解説には宍戸弘樹さん、そして玲奈選手をお迎えしております。お二方よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さて試合は2分3ラウンドで行われます。ミドルキックから右を出しました。陳軍新小岩。さあこの2人の対戦ですけども、宍戸さん、はい、この一戦はどうご覧になってますか。そうですね、お互いデビュー戦ということもありまして、どっちも最初はやっぱり硬さが見られるなという感じだったんですけど、もうすぐに2人とも体がほぐれてきている感じで、蹴りもパンチも出てるいい勝負になっていると思います。あ、そうですか。右出しました。玲奈さん、やっぱりこのデビュー戦というのは選手も非常に硬くなるところあるんでしょうね。そうですね、めちゃくちゃ緊張して硬くなったりもするんですけど、この2人は全然そのような感じが全くしないですね。まあ20歳の新小岩、そして21歳の伊藤ということになります。序盤から蹴り、そして右を出していきました。陳軍新小岩、宍戸さん、この新小岩の右の前に投げを打ちました。これはシュートポイントになりました。玲奈さん、今これ後方への投げですか。そうですね、後方への投げなので2ポイントになります。はい、シュートポイントがつきました。後方への投げは2ポイントということになります。ここで第1ラウンドが終了です。宍戸さん、やはり1ラウンドがこれ2分ですから、通常の試合よりも早く感じますね。そうですね、その分選手はスタミナを気にせず思いっきりいけるんで、特に新人たちはもうこういったルールでどんどん経験積んだ方がいいと思います。どうですか、1ラウンドご覧になってどんな印象でしょうか。そうですね、パンチのヒット数は陳軍選手の方が、上回っていると思いましたし、あと投げたことでやっぱり精神的なアドバンテージもだいぶ2ラウンドからはもっと伸び伸びと動けるんじゃないかと思います。はい、玲奈さんは1ラウンドどんな印象ですか。そうですね、陳軍選手すごい蹴りが良くて、そのチラシにすごいチラシがあったからこその右ストレートが結構当たっていた印象なので、これを2ラウンドポイントも取られている伊藤選手が次どういう展開に持っていくのかが楽しみです。なるほど、蹴りがうまく散らしたおかげで右のパンチが当たっているということになりますか。はい、さあ試合は2ラウンドへと向かいます。第2ラウンドの始まりです。これはダウンではありません。
赤いグローブがチングン新小岩、そして青いグローブが伊藤慶太になります。ちょっとバランスを崩します。ワンツーを出しました。新小岩の右、左、ロープを背にしています。ちょっと宍戸さん、伊藤の方がバランス崩す場面が目立ちますかね。そうですね、それだけ蹴りのプレッシャーが強いということなんですけど、はい、ちょっと蹴りは当たってるんですけど、今パンチが少し大振りなんで、少し冷静に小さくいってもらいたいですね。はい、少し大きいということになるんですかね、これ。そうですね、はい。バックスピンを見せます。足をキャッチしました伊藤慶太。今日がともにデビュー戦です。距離を詰めてローキックを打ちました伊藤です。右です。レイナさん、やっぱりチングン新小岩のこの右のパンチがよく出てますよね。そうですね、その前に蹴りがいろいろなんていうんですかね、的確ですごくいいタイミングで当たったりもあって、なかなか中に入れない状況の中で待ってってしてる時にストレートが飛んでくるので、はい、これですね。そうですね、より当たっちゃうと思いますね、このストレート。これをどう入っていくかですね。右のストレート、今日盛んに出します新小岩です。でもこのローキックはすごいいいと思います。はい、伊藤ですね、左出しました。嫌がってますね、チングン選手。はい、伊藤のローキック。ここでゴングです。第2ラウンドが終了です。さて第2ラウンド終了してレイナさん、どんな印象ですか。そうですね、チングン選手が今のところまだ勝っているなという印象はあるんですけれども、ちょっと右のローっていうのを見つけ出したと思うので、青コーナーの伊藤選手、これが2分3ラウンドなのでどうつながるかはまだわからないですけれども、この効かせれるか、この3ラウンドちょっと期待したいですね。宍戸さんは第2ラウンドを振り返ってどうでしょうか。そうですね、やっぱりチングン選手が攻めていたチングンペースであることは間違いないんですが、終盤の方で、右ローが当たり始めてっていう、だからこれを、3ラウンドどこまで徹底してまた攻め込めるかっていうことでまた展開変わってくると思いますので、泣いても笑ってもあと2分なんで、伊藤選手に思い切りいってもらいたいですね。やはり今日初めての実戦ですから、2分間であっても長く感じている可能性はありますよね。デビュー戦ってやっぱりそういうもんですね。宍戸さんも思い出すところありますか。思い出したくないですね、あんまり。そうですか。もう完全に忘れてしまいたいというところでしょうかね。さあ最後のラウンドが始まりました。3ラウンド目です。右ストレートチングン、ローキックに活路を見出すのは伊藤です。バックスピン、右出しました。これはダウンではありません。右、ここはハイキックです。だんだんと伊藤選手が蹴りを怖がらずに距離を詰めるようになってきたので、あと時間は少ないですけど、そうですね、あえて距離を詰められるとやはりこのチングンのキックというのもきれいに当たりませんよね。出しづらくなってきますね。やはりエナさん、こうやってラウンドを重ねることで、投げ落ちました。これはシュートポイントです。後半への投げですね。2ポイントになります。チングンのシュートポイント、2ポイントが与えられました。レイナさん、かなりこのチングンも投げ得意にしてるみたいですね。そうですね、すごい後方への入り方がすごいうまくて、投げるも速いしうまいので、結構武器になってくると思います。今後また投げを狙いますが、これは認められません。シュートボクシングはこの腰から上で投げないとシュートポイントはつきません。投げを打ちますが、これはシュートポイントです。この投げを打つ選手だとは自分も、予想してなかったです。もう投げがことごとくね成功しております。アマチュアの時はパンチとキック主体の選手だったんですけど、今回に向けてやっぱり特訓してきたんでしょうね。そうですね、やっぱり宍戸さん、この投げを持っていることで戦いの幅というのは広がっていくわけですか。そうですね、選手が休めないですからね、対戦相手が、気を抜けないんで、組んで休みたいところでも
うやって投げられてしまうとやっぱりきついですね。なるほど、ここでゴングが鳴りまして試合終了です。勝負は判定決着となります。さて3ラウンドが終了いたしました。勝負は判定決着です。選手中央に判定の結果をお知らせします。ジャッジ強い30対24赤チーム、ジャッジ若林30対25赤チーム、ジャッジ平30対24赤チーム。以上判定は3対0、陳軍新小岩が勝ちを収めました。デビュー戦を白星で飾っています。レイナさん、やっぱりあれだけシュートポイントを決めると、これは当然かなというところありますよね。そうですね、シュートボクシング面白いところですね。投げでも勝てる、打撃でも勝てる、そういうところが面白い競技なので、今後でも打撃もすごいいい選手なので、ちょっと強敵になってくるかなというふうに思いますね。先ほどはシートさんからご指摘がありましたが、アマチュア時代はほとんど投げは使ってなかったそうですけども、やはりこのプロに向けて投げ技を磨いてきたということになるんでしょうか。そうですね、シュートボクサーとして、これからもどんどん投げを、もっと使って面白い試合をしてもらいたいと思います。そうですね、陳軍新小岩、今後の活躍に期待することにしましょう。